はい、というわけで BUD3 の方、まあお話ばっかり続いてもあれなので音も聞いていただきながら、BUD3 自体をご紹介していきたいと思うんですが、こちらが、グラフィック BUD3 のグラフィックですね、まあもうお持ちの方であれば見慣れた画面ではないかなと思います。ちょっとグラフィックの解説をしたいんですけれども、真ん中がドラムのキットをセットしているという状態になってます。ここは実はドラッグできるようになっておりまして、こんな風にマイクをこういう風に置いてますよというようなところの位置も示しています。で今日はドラマーがいるという状態ですので、ここに切り替えがあるんですけども、オーディエンス側から見るか、それともドラマー側から見るか、いわゆるハイハットが左に来るか右に来るかというところですね、もう一発でボタン切り替えができるようになっています。で左側は各種のライブラリを読み込むところのウィンドウですね。で真ん中下、ここは、まあ、ご覧の通りですがミキサーの方、画面になっていて、まあ、エフェクトであったりとかセンドリターンでエフェクト処理をする、最後にちょっと、ここも後でご紹介しますが、まあ、調整項目というですね、ツイークスという画面があります。で右側はより細かい ピース単位のエディットという形になるんですけども、ここもいろんな面白い機能がありますので今日はちょっと順を追ってご紹介をしていきたいというふうに思っております。実はもう画面はほぼこれで完結できるくらいシンプルになっておりまして、まあ、あと、グルーブエディターのウィンドウであったりエフェクトの画面であったり、あるいは、今日はたまたまあの鍵盤ではなくて、まあ、鍵盤もつないでるんですが V ドラムをつないでおりますので、V ドラムの、キーマップに合わせたという形になっております。キーマップは実はいろんな種類が、用意されておりますので、V ドラムだけではなくてですね、まあ、あのいわゆるこういうパッドですね、にもアサインされたキーマップ用意されておりますし、従来の BFD2 のマップが好きなんだよなという場合には、1、2ともに揃っております。他社製の音源で、その独自のキーマップに慣れてるとか好きだという方は、他社製の音源も揃っておりますし、最近ですとあのロジックですね、ロジック10についているドラマーという非常に便利な、ドラムフレーズを勝手に作ってくれるというものもあるんですが、それに対応したキーマップも、搭載しておりますので、まあ、ドラマのエンジンを使いつつ音源は BFD というような、使い方もできるようになっております。まあ、各種の、マップは用意してあるというところですね。今日は、TD30、まあ、この V ドラム用のマップに変更してあります。はい、という、まあ、画面の、紹介ではあったんですが、曽田さん、まずドラム、はい、キットを鳴らすという時に、まあ、設置をしてこなきゃいけないですね。ドラマさんですので、はい、一個一個こう持ってきてやんなきゃいけないと思うんですけども、まあ、というわけでドラムちょっとロードしていこうかなと思うんですけど、まずキックからいきましょうか。から、はい、はい、BFD3 に入ってるキックはですね、ご覧の通りここにある、3標準ですと、8つのキックが入ってます。8つってちょっと少ないかなと思うかもしれないんですが、 BFD はですね、3は、最大で96ベロシティレイヤーですので、128のミディレイヤーのうち、まあ、1.5 個もないぐらいに1つのサンプルを、まあ、非常に精細に置いているという形になります。まあ、そういう細かい取り方をしたのが8つ入っていると、ロードするにはダブルクリックしていただくのももちろん OK ですし、まあ、必要であればドラッグするということも可能です。あのキックなんだけどタムのスロットに読むのももちろんできますし、どんな形でもロードは可能です。まあ、ダブルクリックですかね。キック鳴らしてみてください。高精細って言ってる部分ちょっとお分かりいただけると思うんですが、余韻の部分ですね、うーんって一発だけ鳴らしてもらっていいですか。はい、この続くところまでもきっちり撮ってるというのが BFD の音源の特徴です。他のキックもちょっと試してみましょう。はい、どんどんいきますよ。はい、なんていうふうに、まあ、いろんなキックのパターンがありますので、まあ、これで気に入ったもので音作りをしてもらえればと思います。お気づきになった方いらっしゃると思うんですが、実は BFD このロード中ここにバーが流るんですけども、切り替えながらでも実は音は出ます。ちょっと、これロードしてしまうと、あ、さっきの音がまたロードしなきゃとか、めんどくさい作業が挟まってしまうので、実はこれ選択するだけでも音は変わります。まあ、こんな感じで労働時間の短縮で、かつ、まあ、そうですね、ロードする音自体の好みも見つけるのも、素早くできるんではないかなというふうに思います。どのキックが好きでした？そうですね、まあ、割と一番初めの DW、はい、が良かったかな。この音、はい、そうですね、一番なんか、まあ、一番締まってていいキックっぽいですね。受けがいい感じですね。どんどんいきましょう。スネアも
拡張弦を今日はいっぱい入れてしまっているので、実は全て表示しようとするとこうずらーっとここに並んでしまうんですが、ここで BFD3 だけというふうに絞り込むこともできます。もちろんスティックだけではなくてブラシのものも搭載してますので、ブラシのプリセット、サンプル読んでいただくと、はい、他も行きましょう。メーペックス、これはスナッピー外してるやつですね。はい、同じ玉でも別に繋がったりすると、はい、どれにしましょう。サクサクいかないと今日は時間が足りなくなっちゃいますんで。あ、そうですね、やっぱり玉かベタにラディックが、じゃあラディックにしておきましょう。はい、ハイハットも、あります。これもブラシやらスティックやらいろんな奏法ごとに、ありますので、時間がないのでもうこれにしてください。はい、あの大容量ドラム音源で実は一番、これ各社全てそうだと思うんですが、サンプルを一番使ってるのは実はハイハットなんですね。あのいろんな状態があるということで、でこれを今日はあの V ドラムがあるんで、あんな風にサクサクいろいろ切り替えられますけども、普段は鍵盤に ものすごい数 のハイハットがアサインされると、まあ、これをちょっと解消するのも後ほどご紹介したいなと思います。タムはじゃあもういいですね、これで。タムは選ばせてくれないですか。え、タムは選べない。選べないですよ。あ、はい、すいません、はい、はい、まあこんな感じで、まあ、タムももちろんものすごい、バリエーションがありますので、BFD3 のタム、これハイタムだけですが、ずらっとある、まあ、これも奏法ごとにマレットであったりとかブラシであったりとか揃っているという感じですね。シンバルは、一応ボスフォラス、パイステ、ジルジャンと、ありますけれども、これは好み聞きましょうか。じゃ あのパイステで、パイステ、はい、ライドは僕の好みでジルジャンにさせてください。はい、こんな感じのドラムキットが、まあ、サクッとできてしまうというのも BFD の良さではないかなと思います。